こんにちは、ケンです。今回は吉祥寺の歴史第2弾です。震災後の発展、そして軍の台頭による軍需工業地帯化、戦後の復興に至るまでを解説しようと思います。それでは前回の続き、震災後の復興、発展から解説したいと思います。大正12年9月1日に起こった関東大震災により、比較的被害の少なかった吉祥寺は、東京市内からたくさんの被災者が移り住んでくることになります。そのことにより人口が急増、農村地帯だった場所は近郊都市へと姿を変えていきます。まず人口増加に伴い武蔵野村は昭和3年に町制を施行、武蔵野町となります。ちなみにこの当時の武蔵野町ですが、町と読むのか町と読むのか、武蔵野市立武蔵野ふるさと歴史館の方でも真相が不明というほど一つの謎になっているようです。当時の公文書にも読み仮名が振られてはいませんでした。さて、どのくらい人口が増加したかというと、大正11年にはおよそ5200人であった人口が、震災後の昭和3年には約2倍のおよそ1万1500人にまで増加したと記録が残っています。吉祥寺の人口が増えた理由として、震災の影響による学校の移転にもありました。画像は大正7年に各国で訳されベストセラーとなった武士道の著者であり、五千円札の肖像画にもなった新渡戸稲造です。彼を初代学長として、現在の新宿にある淀橋町角筈で開校した私立東京女子大学が、関東大震災後の大正13年に武蔵野の地に移転されます。設計はチェコ出身の建築家アントニン・レーモンドです。ル・コルビジェ、ミース・ファン・デル・ローエとともに近代建築の三大巨匠と呼ばれるアメリカの建築家フランク・ロイド・ライトが帝国ホテルの建設で来日した際に助手として一緒に来たということで、彼が手掛けたものの中でも特に礼拝堂が有名です。中村春次が創立した成蹊学園は大正13年に池袋から現在地に移転しました。今も残る学園本館はこの当時に建てられたもので、画像は大正13年に完成した学園本館への移転式の様子です。そしてこちらが現在の様子です。写真は昭和4年撮影の駅から北に伸びる吉祥寺駅前通り、現在のサンロードにあたる場所の様子です。この頃から駅を中心に商店が軒を並べるようになり、右手に洋服店、左手に旅館が見えます。通りの奥、突き当たりが吉祥寺駅になります。さらに昭和8年、今の京王井の頭線である帝都電鉄が渋谷駅と井の頭公園駅間で開通し、井の頭公園駅が開業しました。翌年には吉祥寺駅まで延伸され、これより街はさらに賑わいを見せるようになります。こちらの画像は昭和10年当時の路線図が確認できるものになります。井の頭公園ののがカタカナになっていますね。さらに昭和10年頃に撮影したと思われる帝都電鉄モハ百景鉄道ナンバー103です。帝都電鉄開通の影響もあり、この頃になると井の頭公園にも変化が訪れます。第1部の動画にていただいたコメントによると、大正時代の部分で紹介した井の頭池は子供が溺れて亡くなったことが原因で遊泳禁止となっていたそうです。そこで昭和8年、井の頭池の水泳場に代わり、井の頭池内に新たに長さ25メートル、幅15メートルのプールが新設されます。このプールの水は地下水が使用されていたようで、かなり冷たかったと言われています。なおこのプールは昭和50年に廃止、その後撤去されます。昭和9年、井の頭恩賜公園の中之島に動物園が開園します。こちらは昭和戦前期の動物園の様子です。昭和11年、動物園内に水生物園が開園します。こちらは中之島水生物園の入り口です。さらに少し時を進めて昭和17年、渋沢栄一が校長を務めていた井の頭学校跡地に井の頭自然文化園が開園します。当初は上野動物園と同じくらいの規模での構想でしたが、戦時下という状況のため規模が縮小されます。こちらは開園当時のチケットのデザインになります。街並みの様子も紹介しましょう。こちらは昭和13年頃の平和通りの写真です。徐々に発展しつつある感じが伝わってきます。現在の平和通りの様子がこちらです。さらにこちらは昭和15年頃の吉祥寺通り、吉祥寺公園通りの藤屋呉服店付近の写真です。商店らしき建物が通り沿いに並び、
すでに現在の街並みの原型が作られていると言っても過言ではないでしょう。現在だとこの辺りでしょうか。このように昭和初期の武蔵野町は農地の減少や住宅地化が進み、駅周辺には商店も並び始めます。帝都電鉄も開通したことにより町を訪れる人も増え、公園の開発も進みました。しかしその一方、戦時体制の強化に伴い軍需工場の建設も相次ぎます。まず昭和5年、渋谷から航空機の製造などが行われた横川電機が移転します。昭和12年、日中戦争が始まると軍からの要請により航空エンジン工場として東工場が設立。さらに昭和16年、海軍向けのエンジン組み立て工場として西工場が設立されます。昭和18年、この2つの製作所を合併し中島飛行機武蔵製作所となります。平和な場所であったはずの武蔵野もいつしか軍需産業の地へと変貌を遂げます。陸軍、海軍の戦闘機、爆撃機、はやぶさ、ゼロ戦、月光など主要な攻撃機はこの辺りで作られたと言われています。しかしこれらの工場は昭和19年、東京における最初の空襲で真っ先に標的にされて以降、何度も空襲を受けることになります。戦争の影響は人間やその町だけにとどまりませんでした。空襲により猛獣が逃亡して被害を及ぼすのを未然に防止する目的、さらに一説には戦況を全く知らされていなかった国民への警告を発するという目的も兼ねて殺処分される動物もいました。上野動物園で行われた3頭の象の殺処分の話は有名で絵本にもなっています。井の頭自然文化園の動物も猛獣処分の命令により、ホッキョクグマ1頭、ニホングマ2頭、ラクダ3頭が処分されます。そして昭和20年、1945年8月15日正午、昭和天皇がポツダム宣言を受諾し、終戦を告げる戦争の詔書を朗読した音声、いわゆる玉音放送がラジオで放送され、第二次世界大戦は終結します。戦後、中島飛行機武蔵製作所の東工場の跡地に昭和26年に東京グリーンパークスタジアムが開場します。東京グリーンパークスタジアムオープンに伴い、中央本線の支線として三鷹駅から武蔵野競技場線も開通しました。写真は武蔵野競技場線駅の跡地です。しかし東京都心部からのアクセスの悪さやスタジアムの設備の悪さ、砂ぼこりがひどいと選手観客にはとても不評でした。結局昭和31年に球場閉鎖、昭和34年に武蔵野競技場線も廃線となります。かなり短命だったことから、まさに幻の支線と言いますね。ちなみに西工場跡地にはアメリカ進駐軍の宿舎が建設されます。グリーンパーク周辺にはアメ車専門の店グリーンパークモータースや、土産物やラーメン屋、チャイニーズフードレストラン、スナックなど米兵相手の店もたくさん並んでいたそうです。グリーンパーク米軍宿舎は昭和48年に全面返還され、平成元年に都立武蔵野中央公園が開園することになります。軍需工場だけでなく吉祥寺の町も空襲によって大きな被害を受けました。しかし事前に空襲による延焼に備え、昭和19年に国の指示により各地で建物疎開が行われていた影響により、すでに駅前の建物は全て解体され更地となっていました。画像は渋谷での建物疎開の様子です。江戸時代にも火事が起きると火消し組の職人らは破壊消火、つまり近隣の建物を打ち壊した、これによって延焼を防いだと言いますが、これと同じことが昭和でも行われていたんですね。戦後その更地に闇市が立ち並び、吉祥寺の駅前には再び活気が溢れ始めます。画像は名古屋市の闇市ですが、これに似た長屋風の建物が所狭しと並んでいたと言われています。当時は吉祥寺駅北口のロータリーからダイヤ街の方まで闇市が広がっていたと言われており、その闇市の名残が今のハモニカ横丁として残っています。当時の吉祥寺の闇市には米軍の横流し品を売る店や、本来売買を禁止されている米などの統制品を売る店が立ち並びました。闇市というとどうしても危ないもの、やばいものという負のイメージがあるかもしれません。しかし吉祥寺駅前商店街連合会の水野秀吉会長は、
当時の闇市について決して闇というような悪いイメージを抱かせるような言葉で表現されるべき場所ではなく、当時の人々が生きる上で必要不可欠な場所であったと言われています。ちなみに名前の由来は、小さな店がひしめく光景がハーモニカの吹き口に似ていることから、評論家の亀井勝一郎がハーモニカ横丁またはハモニカ横丁と命名し、その名前が広まったと言われています。画像は昭和30年初期のハモニカ横丁の一場面です。昭和26年から34年までの8年間、井の頭公園では夏の納涼花火大会が行われていました。ボート置き場のボートが水上席となっていますね。こちらは昭和40年頃のサンロード商店街、まだ駅前通りと呼ばれていてアーケードもない頃の写真です。当時はこの人混みの中バスも走っていました。こちらが最近のサンロード商店街の写真です。写真は JR 中央線の南側から見た昭和40年の公園通りです。中央に中央線の井の頭踏切が見えます。この踏切は吉祥寺駅に近く過密ダイヤであるために開かずの踏切と呼ばれていました。現在ですとこの辺り高架化によって踏切ではなくなっています。交番があるあたりにかつては貨物専用駅がありました。こちらが昭和39年の貨物専用駅です。アーケードがあった昭和41年頃の平和通りの様子です。現在の平和通りがこちらです。昭和35年南口にある百貨店としてはおなじみの丸い吉祥寺店が現在のドンキホーテ吉祥寺駅前店の場所にオープンします。この南口の丸井が今のドンキホーテの場所から現在の場所に移転したのは昭和53年のこと。吉祥寺の丸井といったら公園側南口というイメージがありますよね。しかし昭和30年代には北口にもう一つの丸井があったのです。現在の丸越プチ吉祥寺店があるあたりです。しかし残念ながら昭和41年1月に閉店しています。当時の吉祥寺のシンボルといえる吉祥寺名店会館が昭和34年にオープンしました。その各階の案内図がこちらです。後にできる伊勢丹や東急近鉄などが全くなかった時代、吉祥寺名店会館こそが吉祥寺を代表するデパートでした。ぐるぐる回ってドーナツを揚げる機械、レコード店、そして屋上の小さな遊園地、ゲームコーナー、東京タワー風のイルミネーション、この吉祥寺名店会館に親御さんに連れられていくのが楽しみだったという方はとても多いのではないでしょうか。しかしこちらも昭和46年に閉店します。跡地には東急百貨店が建てられることになりました。昭和23年9月、神戸港に2頭の象が船で来日します。2歳半のカチャーと同時期にインドのネール首相から贈られたアジア象のインディラです。元大国軍事顧問で実業家のソムアン・サラサス氏が戦争で傷ついた子供たちの心を癒そうと私財を投じて発起人となり、日本に贈られることになったのだそうです。日本にやってくる前はバンコクの農園で暮らしていたカチャーは公募によって名前が花子に決まります。戦時中に殺処分された上野動物園の象花子の名を継いだことから来ています。インディラが列車等で全国を回ったのに対して小僧だった花子は都内を中心に東京近郊を回りました。そこで花子を見た武蔵野市や三鷹市から井の頭自然文化園での花子の飼育を求める声が上がり、昭和29年に井の頭自然文化園に飼育管理が移されました。昭和31年には象舎に侵入した男性を、昭和35年には飼育員を死亡させる事故を起こしてしまった花子ですが、2016年に亡くなるまでの62年間日本で飼育され、象の長寿記録を更新し、本当に長い間多くの人たちの人気者でありました。今では吉祥寺駅北口ロータリー内に花子の像があります。ということで今回は震災後の吉祥寺の発展、戦時下の軍事工業地帯化が進んだ吉祥寺、そして戦後の吉祥寺の発展までの歴史をたどってみました。昭和に入り井の頭自然文化園をはじめ、街並みにも少しずつ現在の吉祥寺に近づいてきた感があります。次回第3部ではいよいよ
本格的に現在の吉祥寺につながる鉄道の高架化を含む都市開発事業、大型商業施設の開店、さらに若者を中心に音楽、漫画、映画などを筆頭にサブカルチャーが花開き、吉祥寺らしい街並みを形成するところまで見ていきたいと思います。懐かしいと感じる方が一番多い回かと思われますので、ぜひご期待ください。この動画が良いなと思われましたら、高評価、チャンネル登録をぜひよろしくお願いします。最後までご覧いただきありがとうございました。